今日はね、綾丸岬っていうところに来てね、ちょっと気分を変えてちょっとなんかやってみようかなということで来ております。で、この間ちょっとね、知り合いとちょっと話してた時に、うちの兄貴のね、ことでちょっと話してたら、いろいろなんか面白いなんか記憶が残ってるなと思いまして、で、それはどういうことかというと、うちの兄貴はね、3年前に今もう亡くなったんだけど、子供キャンプっていうのをやってて、で、60人ぐらいかな、毎年来てたんですけど、それはね、日本各地、東京結構多かったですけど、海外からもね、来ててね、ロシアから、イギリスから、カナダ、結構来てたんだよね。で、うん。お金持ちの。そう。ほとんどがね、やっぱり子供を1ヶ月近く預けるとなるとね、まあ言い方悪いですけど、お金持ちじゃないと難しいんだよね。で、お金持ちの子ってね、まあ貧乏な子をバカにするんじゃなくて、お金持ちの子って、結構、いい子が多いんだね。まだね、なんか変な風に受け止められると困るんだけど、うん、大人に、ちょっと大人になってるっていうか、あんまり子供っぽくない。悪く言うと。だから、聞き分けのいい子だったり、で、やはり頭も良かったりするの。学校もね、私立の小学校、中学校行ってたりして、そういう子たちが多かったんだけど、ところが、そういう子たちがね、うちの兄貴の子供キャンプに参加するとね、これがね、野生児に帰るんだね。女の子も男の子もね。で、上半身裸になってね、走り回ってね、真っ黒になって泥だらけ、砂まみれ。もう本当にね、もう、キャンプ終わって、帰るとね、その親御さんからね、もうすんごいね、感謝の電話が来るわけですよ。まあ、兄貴からの話ですけど、うちの子が、ご飯食べた後に食器も洗わなかったのに、黙って洗ってるっつってほいでは、あとはその真っ黒になって帰ってきてね、今まではそのコンピューターゲームばっかりして、部屋の中に閉じこもってたのに、突然外で走り回って遊んでるとかね。で、将来この子たちはね、みんな結構頭のいい子たちだったんで、話をするとしっかりした話をするんですよ。で、もう何回か来てると常連の子供たちは、もう奄美大好き、うちの兄貴大好きでね、で、奄美の、うちの兄貴がね、正義感が強くてですね、自然破壊とかね、今、行政がやってる猫を殺すとかね、そういうのもね、話もね、子供たちにするんで、子供たちがやっぱりね、すごくね、関心持つんですね。で、中には将来自分は、そういう、動物を研究するために大学出て、動物博士になって、奄美の自然を守る人間になりたいと。そういうふうに言ってくれる子供たちもね、いたりしてね、すごくね、素晴らしいなと思ってたんですけどね。で、まあ、ちょっと、そういうね、いい話もあってね。で、あとはまあ、エピソードもいっぱいあります。そういういい子たちでもね、野生に帰るとね、いたずらはするわね、悪さもするんですよ。一応やっぱり。調子に乗って。で、まあ、一回僕がね、いた時にね、あったのはね、ちょっとしたいたずらから、大きな、この、悪さにちょっとなって、コテージのガラス窓が割れるぐらいまでのことが起きてですね。それで、一人女の子が怪我ちょっとしたんですけど、で、そこで全員ね、横並びにしてですね、うちの兄貴がね、僕は見てたんですけど、ちょっと笑っちゃいましたけど、大体、1ヶ月半の間に2グループぐらいに分かれるんだけど、1グループ3、40人ぐらいやるんだけど、その3、40人を並べてですね、横からパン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 ってこう、
結構な強さでね、頭引っ叩いていくんだけど、で、その後もう怒鳴り散らしてですね、てめえらこらっつってやるんだけど、初めての子はやっぱりちょっとね、びっくりするんだけどね、常連の子たちはもう慣れっこになっちゃってね、オーナーが優しいってことをもう知っちゃってるんで、あんまり、びくともしないんですけど、で、その時にね、男の子がね、小学校5年生ぐらいかな、初めて参加した子だったけど、僕のとこに近づいてきてね、話しかけてきたのよ。で、僕の立場はね、弟だってことはみんな知ってて、で、僕スタッフじゃないから、結構優しいわけですよ。で、ただただ一緒に遊んで、ニコニコして、プラプラしてるだけだったんで、優しい、弟は優しいおじさん、兄貴は、怖いオーナー。でも、実際は優しいっていうのはみんなね、常連の子たちは知ってるわけだけど、だから常連がいっぱい来るわけだけどね。そういう中で僕に話しかけてきたその男の子がいてね、おじさんなんでね、僕はお金も払ってるお客さんなのに、あんなに怒られなきゃいけないんだと。なんでね、引っ叩かれなきゃいけないんだと。まあ、引っ叩かれですからね、叩かれなきゃいけないんだと。ね。お父さんお母さんにも殴られたことがないと。それを僕は聞いてですね、僕も兄貴とね、そういうものの考え方は一緒なんで、僕がその子に説明しても問題ないと思うんでね、一応説明したんですけど、だって君らは、ちょっといたずらがどごすぎただろうと。悪さしたでしょと。で、女の子がだってガラスで怪我したじゃんと。それってどうなのって。ごめんなさいだけはすまんぞ言っとくけどって。で、そこで、ね、僕は引っ叩かれたとかね、怒鳴られたとかね。そんな言い訳おかしいでしょって、言い訳ってそんなクレームっておかしいでしょって。じゃあ君は女の子がガラスで怪我した時の痛さってわかる？痛かったんだよって。泣いてただろうって。君はだって今泣いてもいないし、引っ叩いたっつってるけど、そんなに痛くなかったでしょと。だから、それでね、とにかくもう君は悪さをしたんだから怒られて当然、多少引っ叩かれて当然なの。つって。分かったつって言ったら、もう僕に言い返すことができなくて、分かりましたって。まあいい子だよね。分かりましたって元気よく言ってね、戻っていったけど。で、あとはね、その戻っていってからも多分ね、他の子供たちは分かってるんで、オーナーがあれだけ怒鳴り散らして引っ叩いても誰もね、ビビりもしないし、やられたとぐらいにしか思ってないんで、その後ね、周りの友達にどうよってその子が言ったとしても、しょうがないじゃん。私たち悪いことしたんだからって言ってくれると思うんで、まあ大丈夫だと思いました。まあ実際に大丈夫なんですけど、その後はその子も一緒にね、楽しく、大体、コースとしては大体短い子たちで2、3週間なんで、その2、3週間楽しく過ごしてたんで、大丈夫だと思いますけど。まあそういうちょっとね、スパルタ的なね、兄貴のね、子供キャンプなんですけどね。